ご乗車になりましたら、ドア付近に立ち止まらず、車内の中ほどまでお進みください。お客様のご協力をお願いいたします。お願いいたします。電車は事故防止のため急ブレーキをかけることがありますのでご注意ください。車内が混み合っている際は、携帯用電子機器類を使用のお客様、バッグを背負っているお客様は、他のお客様のご迷惑とならないようご注意願います。
乗車になりましたらドア付近に立ち止まらず車内の中ほどまでお進みください。お客様のご協力をお願いいたします。Please take tea for the Tokyo Sakura Town.
日